だんじりでございます。島根のだんじりは平成6年に内畑町より、皆様拍手をお願いいたします。だんじりは音楽の彫り物は木下藤吉郎初陣鳥羽兄弟仇討ちの場、そして見送りは大阪夏の陣となっております。大沢は岸和田で一番の山手。ただいま花束贈呈が行われました。稲葉町西のだんじりが入ってまいります。僕たち稲葉町西接近に祭りに向けての士気を高め、走り込みでは野本責任者が引き手をまとめてみんなの心を一つにしてきました。この祭りに対する思いはどの町にも負けない。どうぞ楽しみにしてくださいませ。花束贈呈が行われました。安全頑張れ、安全。だんじりは今まで一生懸命練習してまいりました。自慢のやり直しは日頃の練習の稲葉町東のだんじりでございます。全体に彫り物の奥行きの深さ、そして細かさが好評のだんじりです。ただいま花束贈呈が行われました。
高町の通り、選手一塁でもファンに類を見ない豪華な見送りとなっております。ただいま花束贈呈が行われました。皆様拍手をお願いいたします。Thank you.